こんにちは、アドバニューファンです。今日は作業着についた機械油の汚れや匂いを取るという強力洗剤最強戦士と機械油の頑固なシミを引き剥がしてしまうシミ抜き名人を使って汚れた作業着が本当に綺麗になるのか効果を実証してみたいと思います。30分ぐらい手置きします。この汚れは落ちないでしょう。シミ抜き名人に頑張ってもらいたいですね。頑張れ。ひどいシミにはこのシミ抜き名人を使ってみましょう。強力な洗浄成分がこのように2層に分かれておりますので、よく振ってご使用ください。どうぞ30分経ちましたので見てみましょう。ちょっと水がこんなに濁ってます。この辺白くなっています。落ちにくい汚れに関しては、こうやってたわしなどで物理的に落としてください。洗うだけです。洗濯が終了しました。さあ果たして綺麗になっているでしょうか。うわ落ちてる。うわ本当に綺麗になってる。すごいな。大成功ですね。作業着の汚れにお困りの奥様、最強戦士とシミ抜き名人本物ですよ。それではまたお会いしましょう。